どうもミッキーです、本日はですねキャベツの定食をやっていきたいと思います、場所はこちらです。で、イボ岳4つあるんですけども90センチ間隔で4畝植えていきたいと思います。でですね、こちらというかねここ全体、元肥で鶏糞入れてます。あと柿殻入ってますね。で、ここは元肥のみにしまして、化成肥料のみで、牛糞のみで牛糞と化成肥料のミックスっていう風に植えていきたいと思います。で、植える前にですね、害虫対策としてこちらアドマイヤー資材っていう商品がありましたんでこちらをねパラパラ巻いて植えるところに。で、これでヨトウムシとかねアブラムシとかいろいろ効くみたいなんで、これを使っていきたいと思います。それではね早速苗の方を見てみましょう。はい、キャベツの苗がこちらです。こちらね、種まきしたのはですね先月の7月19日で本日が、8月の24日だいたい35日ぐらい経過してます。で、苗がねこう3つ大きくあるんですけども全部で78かなぐらいありまして、このね育苗ポット1個にね2株植えています。で、このまま植えるんですけども、根が張って、成長のいい方を残して片方はねハサミなどで切って、成長止めてあげたいと思います。それではね、こちらはねこのままでいいので畝立てするだけなのでこちら3つ溝を掘っていきたいと思います。じゃあ最後は飛ばしたいと思います。ではね、化成肥料をこちらとこちら、牛糞をこちらとこちらに入れていきたいと思います。化成肥料はですね、追肥するぐらいのね量でパラパラやっていきたいと思います。こんなもんかな。では次にね牛糞堆肥はこちらとこちら、どのくらい入れたらいいかな。まあこれ発酵してあるって言ってたんで結構入れても大丈夫っていうことだったんでね、ちょっと多めに入れていきますか。使い切りました。ちょっとギリって感じだったっすけど。で、軽く土とね合わせて、土をかぶせて、軽く根立てしていきたいと思います。ではね、大体の畝の幅決めてね線を大体で引いたんで畝立てしていきたいと思います。はい、畝ができました。株間は40センチで取っていきたいと思います。いちいちねスケールで測るのはめんどくさいんでこちら、こ
ここ鳴らすのにね、いつも使ってる断熱材みたいなやつですね。これ40センチ幅ありますので、こういう風にね、測りながら組んでいきたいと思います。まあ、1つ目、はい、印付け終わりました。では次にですね、その印付けたところを掘ってね、こちら最初にも紹介したアドーマイヤー流材、これをね、キャベツは 0.5g ということなので、穴を掘ってそこに 0.5g 入れて、水を少し入れてから定植して土をかぶせていくっていう感じでやっていきたいと思います。やっていこう。だいたい第2関節ぐらいですかね、なんとなくで。で、土を寄せて、まあちょっとね、低かったらまたさ土戻してね、あげたらいいんで、とりあえず掘っていきます。それではね、このアドマイヤー流材入れていきたいと思います。1g 0.5 って書いてたんだよな、これ 0.5、 まあこんなもん。大体ですね、まあ、1g でも多分大丈夫だと思うんですけど。で、アドマイヤーレーザー入れたので水を入れていきます。これシャワーが取るか。では定植していきます。もうちょっと深い方が良かったか。ありがとうございます。こういう感じでね、2列目、3列目、4列目と植えていきたいと思います。はい、4枝植え終わりました。こちらのね、1列だけは、防虫ネットと不織布をかけていきたいと思います。というのもね、ここの1列だけはね、アドマイヤー使ってないので、薬なしでね、どういう風に育つのかっていうのも見ていきたいと思っています。ではね、ダンポールっていうのを買ったんで、これを刺していきます。はい、こちらです。細いんですけどね、ここにぐにゃぐにゃ曲がるタイプですね。そしてここにね、まあ、画像では分かりにくいんですけども、触るとね、ザラザラした部分があってですね、ここまで植えてくださいっていう、植えるっていうかね、差し込んでくださいみたいなね。あっちから行きますね、やりづらいんで。めっちゃ軽いですね、これ。軽いし柔らかいし、ちょっと長いからね、取り回しが大変ですけど、20本ぐらい持ってるんですけどね、全然片手で楽々ですね。はい、で、これを反対側にね、同じようにザギザがあるんで、こちらを刺していく、こういう感じですね。あ、めっちゃ楽っすね。
通のね、イボダケのこういうアーチのパイプ買おうとしてたんですけど、これね、強度的にどうなんだろうと思っててね、ちょっと買い渋ってたんですけど、近くのホームセンターにね、売ってたんで、触ってみたら、あ、これなら結構頑丈だなと思ってね、購入しました。10本で600円ぐらいかな。多分ネットで買うより全然安いですね、こっちの方が。確か楽天で100本ぐらいで、いくらだっけかな、送料込みで多分8000円とかで売ってたんで、まあ近くのね、ホームセンターで見つけたら買ってみるのもありかと思います。ベタ掛け取得。これがね、1.8 の5メーター。このダンポールがいくらだっけな、1.8? おお、白い。え、長くね、思ってたより長いぞ、これ。こういうね、止めるやつが売ってたんで、これも買ってきてます。やり方がよくわからんけど、多分これ挟んで、ぶっ刺す。刺す。おー、おー。で、刺して、ここを、多分長いんでね、これをただ、ちっちゃくして、終わりでいい気がします。で、これで、こっちは完成。おー。で、もう一個。防虫ネット。まあ、多分、同じだと思うんですけどね、食譜も。まあ、こっちはね、多分、網目が、細かいのかな、1ミリって書いてますけど、不織布はですね、切れやすいって聞くんだよな。切れやすいし、まあでも保温とかって言ったら考えると不織布の方がいいかもしれません。かっこいいじゃん、銀色。あ、なんかこっちの方がやっぱ丈夫って感じしますね。じゃあ縛っていきます。こうちょっとずつ手繰り寄せていきます。まあ、やり方はちょっとわかんないんですよね。で、ピンでここ挟みます。挟んで、うねのね、端にブスっていうぐらい刺して、思いっきりね、抜けないようにね。そしたらここ長いんで、普通にね、ほどけやすいように、まあこぶっていうか、うん、引っ張ればすぐ取れるように、これだけ端末処理って言えばいいのかな。で、終わりです。で、こっちもここに印があるんで、ここよりも深く刺す。おー、いいんじゃないですか。はい、こんな感じですね。防虫ネットタイプで、こちらが不織布タイプですね。やり方は一緒っす。で、あとね、あそこの裾がかっこ悪いんで、うまくね、巻いて内側に入れて、まあ土かぶせたりしてもいいって言うんですよね。うん、そうだな、土かぶせていきますかね。で、それとまた別でね、こういうところ止めるクリップありますので、それもね、一応補強がてらね、何箇所か、タッパー、ちょっと名前忘れた。なんかそんな感じのあるじゃないですか、ビニールハウスとかに使う。うん、それをね、買ってきてるんで、それもね、まあ上だけでもいいし、この下の方だけでもいいしね、やっていきたいと思います。はい、そしたらですね、こういうトンネルパッカーっていう商品がありまして、こちらで止めていきたいと思います。下の方止めた方がね、多分虫入んないと思いますね。OK です。そしたらね、反対もやって終わりにしたいと思います。はい、じゃあ本日の動画は以上です。
キャベツの定食、こんな感じでやりました。虫来ないことを祈ってね、収穫まで楽しみにしていきたいと思います。はい、おまけ動画です。右四つがですね、九十九里、左がぽっちゃんで、この6つの中でね、ぽっちゃんが一番大きいですね。で、あとはね、2箇所枝豆やってたんですけども、こちらが追肥してない方、こちらが追肥した方、追肥しなかった方がね、量としては多かったですね。倍ぐらいは取れましたね。なんで来年はね、追肥なしでやるとしたらやっていきたいと思います。で、あと最後になるかな、夏野菜もうそろそろ終わりなんですけども、まだ熟してないトマトもあったんですけどね、ちょっと、摘心みたいなことやってたらちょっとおだれちゃったんでね。で、ただ実が大きいんで、このまま水に刺してちょっと熟すかなっていうのをちょっと試してやっていきたいと思います。あとインゲンとナスが3本ぐらい入ってますね。はい、本日はありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。